あやさん、今日から百人一首の勉強を始めましょう。まず、百人一首って何か知っていますか？百人一首は日本の古い和歌を集めたものですよね。確か100人の人が詠んだ歌が一首ずつ入っているって聞いたことがあります。そうですね、その通りです。百人一首は平安時代から鎌倉時代にかけての歌人たちの和歌を藤原定家が編纂したものです。100首の和歌が収められていて、季節や恋、人生について読まれたものが多いんですよ。なんかすごくロマンチックな感じがしますね。昔の人も今と同じように、恋とか季節を大事にしていたんですね。その通りです。恋や自然への思いは、時代が変わっても共通して感じることですね。さて、百人一首にはいくつか特徴的な要素があります。例えば、掛け言葉や序言葉って聞いたことありますか？なんとなく言葉遊びみたいな感じがしますけど、詳しくはわかりません。掛け言葉は一つの言葉に二つ以上の意味を持たせて、歌の中で巧みに使う技法です。例えば、桜という言葉を使うとき、花の桜と桜、未来型の咲くの意味を同時に持たせることができます。なるほど。言葉の意味を重ねて使うんですね。それって歌に深みが出そうです。そうなんです。そして、序言葉は特定の言葉やテーマを導くための前置きのようなものです。例えば、恋の歌で、春風に乗って、というような序言葉を使うことで、恋心が風に乗って届く、というイメージを強調できるんです。序言葉を使うことで歌の雰囲気や感情がもっと豊かになるんですね。面白いです。そう感じてもらえて嬉しいです。では、百人一首の中から、失いくつか実際に見ていきましょう。まずは、初心者におすすめの、有名な歌をいくつか紹介しますね。例えば、有原の業平の歌はどうですか？聞いたことあります。ちはやぶる、神代も聞かず、竜田川ってやつですよね。でも、意味はよくわかっていないかも。よく覚えていますね。この歌は自然の美しさと神秘を読んでいます。意味を詳しく見ていきましょう。ちはやぶるは力強い、神秘的なという意味で、ここでは神の力を表しています。神代も聞かずというのは、神話の時代にも聞いたことがないくらい不思議だということ。竜田川は奈良にある川で、秋になると紅葉で真っ赤に染まるんです。その美しさを神秘的に感じているんですね。そういう意味だったんですね。神話とか自然を結びつけて表現するなんて素敵ですね。いや業平の歌は自然の風景と人の心の動きを重ね合わせるのが上手なんです。他にもよく知られた歌で、小倉山、峰のもみじば、心あらば、今ひとたびのみゆきまたなむ、という藤原の定家の歌もあります。これはどう解釈できるでしょうか？ちょっと難しそう。でも、もみじが出てくるから秋に関係するのかな。その通りです。ここでの小倉山は嵐山にある山のことです。心あらばはもしももみじが心を持っていたならという意味ですね。そして今ひとたびのみゆきまたなむはもう一度天皇がこのもみじを見に来るまで色鮮やかにいてほしいという願いを込めています。なるほど。もみじに心があって天皇のために美しさを保っていてほしいって願っているんですね。自然に対する優しい気持ちが感じられます。そうですね。百人一首にはこのように自然を通して人間の心情を表現する歌がたくさんあります。さて、次に恋の歌について少し触れてみましょう。恋の歌の中でも特に有名な歌は、人はいさ、心も知らず、ふるさとは、花ぞ昔の、蟹における、という紀貫之の歌です。この歌、どう感じますか？ふるさとって出てきたので、懐かしい場所のことを読んでいるのかな。
でも人愛さってちょっと冷たい感じがします。よく観察していますね。人愛さは現代語で言うと、さて、どうだろうか、というような表現で、相手の心を測りかねている感じを出しています。心も知らず、というのは、相手がどう思っているかわからないという意味です。そして、ふるさとは、昔、慣れ親しんだ場所のことですが、ここでは、比喩的に恋人との過去の関係を指しています。そうなんですね。昔は良かったけど、今は相手の気持ちがわからない。ちょっと切ないですね。そうですね。まさに切なさを表現している歌です。昔の恋が今ではどうなっているのかわからず、ただ懐かしさだけが残っている、という情景です。百人一首って恋の歌でも単にラブレターみたいな感じじゃなくて、もっと深い感情を表現しているんですね。その通りです。百人一首の歌は、恋愛の喜びや悲しみ、期待や不安といった複雑な感情を巧みに読んでいます。では、次はもう少し読み手を混乱させるような技法を使った歌も紹介しましょう。もっと複雑な歌があるんですか？そうなんです。例えば、複数の意味を持つ言葉を使って、歌の解釈を深める技法があります。さっきの掛け言葉もそうですが、もっと巧妙な技術として、隠語があります。これは、特定の言葉に、大丈夫ですか？はあ、すみません。続けてください。わかりました。隠語は、特定の言葉に関連する他の言葉を使って、歌全体の意味を広げる技法です。言語って難しそうですね。でも、面白そうです。例えば、よもすがら、物思う頃は、明けやらで、出やの暇さえ、つれなかりけり、という歌には、隠語が含まれています。出やの暇は、部屋の隙間ですが、ここでは、心の隙間をも意味します。そして、よもすがら、物思う、とは、一晩中相手のことを考えて眠れない、という意味です。それって、好きな人のことを考えすぎて眠れない夜。そんな感じがしますね。いやその通りです。隠語を使うことで、歌に深い情感を込めることができるんです。百人一首の魅力は、短い中に豊かな感情や自然の美しさが詰まっているところにあります。なるほど。百人一首ってただ暗記するだけじゃなくて、その背後にある意味を考えることが大切なんですね。はい、暗記するだけではなく、歌の背景や歌人の思いに触れることで、より深く理解することができます。あやさんもぜひ、百人一首の歌を自分なりに解釈してみてください。はい、もっとたくさんの歌を学んで、自分で解釈できるようになりたいです。素晴らしい意気込みですね。先生、最後に何度も出てきたんですけど、藤原の定家についてもっと教えてほしいです。名前は聞いたことあるんですけど、詳しくは知らなくて。わかりました。藤原定家は平安時代から鎌倉時代にかけて活躍した歌人で、特に新古今和歌集や日記文学で有名です。新古今和歌集って聞いたことあります。でも、それってどんな和歌集なんですか？新古今和歌集は、平安時代末期から鎌倉時代初期にかけて編纂された直線和歌集の一つです。定家が編集に深く関わっていて、古今和歌集のように美を追求する和歌がたくさん収められています。定家ってそれほど有名な歌人なんですね。どうしてそんなに有名になったんでしょう？いや定家は和歌の才能が抜きんでていただけでなく、彼が霊前家という有力な歌人家系の中で重要な役割を果たしたからです。また、彼は歌論でも後世に影響を与えました。特に和歌における幽玄や美的な深さを重視する考え方を広めました。有言ですか？それってどういう意味ですか？キャ幽玄とは簡単に言うと、明確に言葉で表すことが難しいけれども、
心に深い印象を残す美しさや静かな情感のことです。定家は直接的な表現よりも余韻を残し、見る人の想像をかきたてる表現を大切にしました。なるほど。定家は言葉の奥深さを大事にしていたんですね。でもどうして彼の歌はそんなに評価されたんですか？は定家の和歌は技巧的に非常に優れていただけでなく、その感性も得意なものでした。彼は自然や人の心の動きを簡潔でありながらも深い意味を持たせた表現で捉えるのが得意でした。また彼の時代は政治的な動乱期でもあり、彼はその中で文化の側面から日本の美を守ろうとしたんです。文化を守るために和歌を。すごいですね。政治的な動乱期ってどういうことですか？定家の生きた時代は平安時代が終わり、鎌倉幕府が成立した時期です。この時代は朝廷の権力が弱まり、武士が力を持ち始めていました。そんな中で貴族の文化的な価値が低下しつつありました。しかし定家のような歌人たちは和歌という形でその文化を守り続けたんです。ふむふむ。定家はただの歌人ではなくて文化を守る役割も担っていたんですね。そうです。そして定家が残した日記「明月記」もとても有名です。彼の視点で当時の社会や文化、政治的な出来事が記録されていて、後の時代の研究にも大いに役立っています。日記まで書いてたんですか？明月記ってどんな内容なんですか？ふわ明月記は主に彼の私生活や宮廷での出来事を中心に書かれていますが、和歌に関することや当時の天文学の記録なども含まれています。天文現象に関心があったようで、例えば月や星の観察記録も書き残しているんです。天文学まで。和歌と関係なさそうだけど、どうしてそんなことまで？定家にとって自然現象も和歌の重要な題材だったからです。特に月や星の美しさは和歌にとって重要なテーマでしたから、彼はそうした自然の動きにも強い関心を抱いていたんです。そっか、そういうことだったんですね。和歌にするために観察してたんですね。古本古本。でも日記を残すって定家は未来の人たちにも何か伝えたかったんですか？その可能性はあります。定家は自分の時代だけでなく、後世に伝わる文化や芸術の重要性を意識していたのでしょう。明月記や彼の歌は時代を超えて日本文化の大切さを伝えるものになっています。定家ってただ和歌を読むだけじゃなくて後世の人のことまで考えてたんですね。すごいな。そうですね。また定家は和歌の保存にも力を入れました。自分の作品だけでなく先人たちの和歌を大切にし、後世に伝えるための努力を惜しまなかったんです。先人たちの和歌もですか？それってどういうことなんですか？定家は古今和歌集や万葉集など古い和歌集を元にした研究を行い、またそれらの歌の写本を作成し保存しました。そのおかげで現代でも多くの古い和歌が残っているんです。彼の努力がなければ多くの和歌が失われていたかもしれません。そんなに重要な役割を果たしてたんですね。本当にいろいろなことをしてた人なんですね。藤原定家って。はい。定家は単なる歌人ではなく、文化の守護者でもあり、学者でもありました。そして彼の作品や考え方は、現代にまで大きな影響を与えています。今日、藤原定家についてすごくよくわかりました。先生、ありがとうございます。どういたしまして、綾さん。和歌の世界は奥深いですが、藤原定家のような人物を知ることで、より一層興味が湧いてくるかもしれませんね。はい、もっと和歌を読んでみたいと思います。ありがとうございました。ところで綾さん、この後時間あります？ありますけど、眠いので。あ、いえ、いいです。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方よろしくお願いします。